2枠目ってことだよね。ね、毎回このね、2枠目がね、届いてるのか分かんないみたいな。塞いでることはね、ちょうど映ってます。はい。山下ジョッキー乗ってますってことで、これ何押せよってね。ちょっとね、時間調整ってことで、おー、こんなもんでいいかなみたいなね。そうそうそう。いやー、マジで、ちょっと山下ジョッキー乗ってね、まあ、午後もね、気合入りましたよってクルーズが来ました。あ、どうもーってことでね、地方競馬でマネしてやってます。ジェニーで想像よろしくお願いしますってことで、今から午後が走ります。それから今年は場面を決めますってことでね。おー、今年というか今回ね、うん、今日場面決めますってことで、おー、山下君うまいですか。決して、上手ではないかもしれない。うん。決して上手ではないかもしれない。でも、やっぱクリス先生が、こう、やっぱ気持ちを入れて、いるジョッキーであることは間違いないっていう。臭いっていうね。もう言わないでっていう。そうそう。こんにちはね。はい、こんにちはってことでね。ゴーゴー走ります。応援よろしくってことでね。ちょっと、まあ、バーチパンタヤマンですよ。まあでも、ここはね、まあ、見守っていこうと。うん。やれるから、マジで。やれる。うん。タイムとか、まあ、着順見ても、きっとこうやれって言えば、こう、ありがとうってことね。おー、国先生、やっぱりね、こう腕が確かだからね。おー、何はともあれ、この腕が確か。おー、ね、ミスター、これの画像を無断しようの、ふけてペコちゃんだ。もうね、まあ、なんて言ったらいいのか、とりあえず変えます。もう変えてないの、もう、何十年も変えてないからそのままになってるだけみたいなね。じゃ変えときますっていうね。そうそうそう。思い出があるわけでも何でもないみたいなね。おー、ということで、おー、なんとかね、あと5番頑張れて一番だろうだから、5番一番だろうっていう。なんとかね、まあ今日場面を決めるね、まあ非常にめでたき日なので、まあそこに置いてあります、まあビール的な、もうね、馬券買わない、俺を馬券買ったらまた俺を前がバスカウトしてからやめろって言われば、まあ確かにそれは縁起は担いとこと担げるものはね、だからそこはもう全力でやっぱ押していきたいなという感じだよ。そうそうそう。あ、また来るさ、また来るさ、見て。これね、あ、またクルーズさん、ありがとうございます。地方競馬でお話しやってます。ジェルニエ登場でしょ。いよいよこの一番です。この一番がこのコミュニティに名前を付けてもらったスマイル55という名前の馬です。今、入場ということで。しかもなんと、じゃじゃん一番に引き 1.0 倍来た、これマジで。まず行きたい。この枠は、このスマイル55を見守りながら、次枠では、今年デビューする、新馬の場面を決定します。よかったら、アンケートに参加してってください。どうぞよろしく、じゃじゃん。もう、マジで、誰もが、勝ってるからだから、これ。勝ってる一番人気だよって言うと、この何が、松かで、いや、そこ、場面は、誰が知ってる、一口のバルシって、一口じゃない、全国さえ言ってるだろうがって、これ。生まれもはどうだって。まあ、生まれも何でもいいよ、これ。てか、まあ、単でいいよ。マイナス8キロ。やればって、やればって、これ。やれるぞ、マジで。もう全力で応援してこうぜっていう。まあ、山口ジョッキー取られてしまったけど、まあ、ここはね、逃げれば、どんなジョッキーでも一緒だから、マジで。もう、逃げられれば。うん。花切れば、あとは疲れなければいい。そこは多分ね、俺はね、思う。山口勇ジョッキーが優しくサポートしてくれるんじゃないかと。もう、だから、前にスッと行って。うん。そして、そのままみたいな、おう、いう展開、これをね、もう願っております、マジで。おう、出遅れないかなって、そういうことを言うと出遅れるからやめてくださいっていう。おう、出遅れない。もうそれは、祈るだけ、マジで。よし。で、じゃんじゃかじゃん。あ、違うか、これ。もう、ちょっと音楽わからんわ。マジで。もう、これね、日の丸、じゃんじゃかじゃん。あ、違うのか、これ。もう、ひたすらワンワンみたいな。そうそうそう。いうことで、まぁ、ちょっと一旦これ、おつなんか罰いいかと、罰ってことでね、そうそうそう、出遅れないの出ないから出れるわっていうだから、出てますよっていう、そうそうそう。まあ、今んとこね、1.0 倍ちょっともう一回更新してみようか。あ、ちょっと割れてきた。ちょっと割れてきたよ、1.7 倍。うん。山口さん、ジョッキーの方の、馬は3番人気の中で、バカ野郎マジ、1番人気の方に、乗せてもらえる山下ジョッキー幸せっていうマジで。ここよ、ここ。そろそろ行こうぜ、マジで。男決めてこうぜ、みたいな。おー、ここに1003もね。バカ !1003 の方がいいって言ったやつだ、マジ出てこいじゃん。なんだったんだよ、これ。900合わねえって言ったやつ、マジで。テンション上がってるだから、めちゃめちゃ。おー、もう、祝勝会準備整っておりますってことだよ。おー、整っておりますって、これ、マジ。皆さん、よかったらね、皆さんもこう、お手元に、まあ、祝勝会乾杯の準備など、まあ、お整いいただいたらいいんでしょうかって。だから1003が強い。だからな、お前900で合わねえから、お前1003の方がいいって言ったら、出てこいよ、マジで。どうなってんねん、みたいな、これ。6番。6番は、ジューンフォルテ。ちょ、わかんないけど、まあ、敵は、2番だと思ってる。うん。どっちかっていうのね、1.7 倍。まあ、ちょっと上がったけど、でも1番人気。おー、敵は2番だと思ってるけども、ただね、全然やれる、マジで。おう、8、いないわっていう。どのレース見とんねんっていう。そう、これは実質3万、実質ってなんだよっていう。いや、実質1番人気なんだわ、これマジで。これ25だろって1だよ、1。おう、1、1、5を2かな。
ぶっちゃけ。山口、まあ、山々コンビで、まあ、国地球車ワンツーみたいな。うん、これ G1 でやった。まあ、俺にとっての G1? おぉ、マジで。ここは、全力で応援に行こうぜ、マジで。一着先。そうこれがなぁ、なんでここまで引っ張ったかって逆にね、これだったんじゃないかってむしろ思うぐらい、はい、20万。お前、これちょっと20万あった。お前、どうするこれ。ほぉ。ほう、もうちょっとバブっちゃうんですかみたいな、マジで。そうそうそう。プロワイドはまた3週間後そうそうそう。一番人気だよ。おう。アルソ、マジでこれ。アルソってこれ。おう、これ。うん、そうそう。いろはなら本当は分かってんだろう。連携でオッズ人気して。だから、こっから動いてくから、マジ見ときゃ分かるからって、これ。そうそう。勝ったらゼッケンくれ。ゼッケンねえよ、だから。もう重症じゃないから、これ。普通に、共用ゼッケンだよ。そうそう。勝ってないくせにクラス上がっちゃってる人気とか。勝ってないんだ。え、勝ってんのこれ。勝って、いや、クラス上がってない、多分。一番下だよ、これ。そうそう。僕は1003の方がいいと思う。ワンタンを息吐いて。だろって言ったから俺1003にしたんだけど、マジで。これ。おミスターカノセンター謝って。すまん、なんでやねん。なんで俺が謝らなかった言ったから。そうそう。え、地方平場服の音の方が正直。いや、だから、こっから来るから。うん。こっから服も、ガツーンと下がってくるから、マジで。おだ、やっぱり、山口勲ジョッキーは今回は山下くんに譲ったんやと。おぉ、1.7 倍になった6着と。なんか、どこがやねん、これ。おぉ、あいつはちょっと上がった、これ、1.9。おぉ、だ、復讐これ下がってきたから、マジで。おぉ、実質これもう一番人気、マジで。うん。だ、これは、マジで、本当に、あるぞ。おぉ、前にもね、みんなでこれ、5号の発勝利、この、な、コミュニティで見たけど、おぉ、今回1003。うん、1003の方が合うっていう話もあったから、1003にした。うん。あるぞ、マジで。おぉ、もう規制、もう本当に、もう、歓喜の瞬間おぉ、5勝ったら、どういうこと5勝ったらって、どういう意味やねんっていう、おぉ、マジだからおぉ、マジンガー Z だから、マジンガー Z。おぉ、ヘボーマ、誰がヘボーマやねんっていう、おぉ、頑張って走ってるだろ、これ、一生懸命、毎週これ。おぉ、だここで俺は、ご褒美で休ませてやりたい、マジで。おぉ、相手見たどうしたっていう、おぉ、そうそうそう、おぉ、まあ、だから、2番。これがちょっとね、おぉ、頑張んなきゃみたいな、おぉ、まなり、そう、まなりで期待逃がしてほしい、マジで、おぉ、いさわかって、もうそれだけやめて、マジで、おぉ、それだけはやめて、もう耐えられなくなるから、おぉ、荒れちゃうから、マジで、うん、そうそうそう、もう今日は、笑顔で、スマイルだけにね、笑顔で、行こうよ、ほんと、おぉ、場面もな、二つ決めますと、うん、もうね、いい名前をね、たくさん、ほんとね、入れてくれて、もう、なかなかね、4つに絞りきれないぐらいいい名前が、場面がね、応募してされておりますので、その中から、アンケートで、皆さんに選んでいただこうと。おぉ、皆さん、負けろって、君の人生負けてるけど大丈夫ですか、これ。ね、人の幸せで喜べない人は、残念ながら君は、不幸になります。はい。幸せになれないで残念って、今日決めます。はい。場面今日決めますよ、ってことで、おぉ。これは3枠目。なので、この2枠目でやってる5号の応援で、もう、きっちりね。おー、もうちょっと盛り上げてくれと、前座はマジで。おー、っていうところでは、そこをただただ、祈って、不幸、何の手紙やねんってところでは、何も来てませんよっていう、そう、ます、本当に。うん。その、なんだよ、これ、感じがない、これ。なんだ、釈由美子みたいな。おー、ちょっとわからん、これ。おー、明日もカレンダー放送ってある。明日あったっけ？うん。明日はないと思うけど、そうそう、9日1、2で来そうですねっていう。おー、まあ、いや、9日先生、こっち。おう、1号。うん、そうそうそう。なんで気象山下にしたの山口乗ってくる。いや、これはだからさっきも言ったんだけど、思うにな。山下ジョッキーに対して、国先生がこうね、やっぱり、こいつ一人前にっていう思いをね、やっぱ持ってると思うんだよ。おう、だから、今回5号いけるなと。これはちょっと勝ち確だよと。おう、だから、山口すまんと。今回は、ちょっと山下をな、男に、させてやってくれと。だから、ちょっとこっちの、ヘボヘボ乗っといてくれと。いう話がね、俺あったと思う、マジで。ぶっちゃけ。うん。いや、俺もいいよ。馬主として、山下君を男にしたいと。おう。だから、そこは、ぜひ頑張ってほしいと。うん。そうそう。ほら、おう、副賞もこれも一番人気になったんだけど、マジで。これでもう、これ、完全に一番人気だろ、これ。おう。もう断ったんじゃねえよ。どう見たって、お前、このおつか示してる通りだわ、っていうと。おう。プラスマン中田のすればなんてあること。それはないな。おう。それはないかもしれないけど、だから、この、なんだ、佐賀では、ある。おう、なんだっけ、クリス級者では、山下ジョッキーに対してって思う。だから、俺逆に、中田くんが、飯田級者所属だった時は、むしろ、どんどん中田くん乗せていこう。そういうのがあるわけだよ。うん。だからやっぱり級者、地方ジョッキーっていうのは、級者所属だから、その調教師の思いっていう、それも馬主が受け止めるっていう、おう、これ人間模様だな。だからそこだよ、マジで。う
うん。腹の黒さも読めないと、どういうことなんだから。いや、黒くない。うん。もう君たちは、もうね、君たちのが、そうやって人の不幸ばっかり願ったりとか、もう人の死はダメだ、もうこう信用できないと思ったりするから、そういうつまらない人生なんですよ。もっと楽しく生きたらいいじゃない、なんかみんなでこう幸せになろうってと思ったら、もうどんだけ楽しいかっていう、もう、お三択だったよって、未来の人ですかっていうと、そう、負けろって、言ってる君の人生が負けだから、マジで。おう、そういう時はもう確実に言ったるわっていう。おう、俺はもう絶対この5号を全力で応援して、そうやって勝ったところをみんなで喜ぶ、それだけ、マジで。うん。もうアンチには屈しませんから、マジで。おう、そうそうそう。あ、待って、もう、おう、ちょっとバカるマジ、もう始まるじゃん、これ。俺ちょっともう見逃すとこだった、これ。おう、なんかもう気づいたらレース終わってました、みたいな。うん。そうそうそう、おう、よし。ちょっと待ってよ、今、あ、ちょっと待って、まずこれパケット。あれどこだっけ、あ、これか。パケット。よし。ちょっとパケットがね、ちょっともったいないんで。ご投票ありがとうございます。ね、ありがとう。あ、かまへんか。かめへんかめへんってね、そうそう。あなた全部コメント読んでるだろう、だから。来た。ふぅ。行くぞ、マジで。おう。行くぞ、これ。全部は読めないかもしれんけど、ちょいちょいちゃんと、俺も多分必死だろって、これ、マジで。おう。ちょっと行っちゃうか、マジで。レース模様ぐらい行っちゃうか、これ、高画質で。ちょっとね、オート。うん。ちょっと任せよ。おう。よし。頼むぞー。おう、着手金の20万。上がってるから。おう。このために5号な、来た。ここでいいんだから、ここからすぐにね、スッと外に出してね、これ浅いところを山下が回ってこれれば、勝てる。やれる。マジで。おう。900ってあるんだ。なんか何回見て。1003の方が、これコーナーあるから、ここで息入れられるんだ、一回。で、直線で、あとはもう一気絞るだけだ、もう。山下頑張れって。おー、みんな言ってやってくれよっていう、そうそう。未成年者買えませんからね、これ。おー、指加えて見といてくださいっていう。おー、5号を応援するのは、馬券を買わずともできますからっていう。うん。そうそうそう。20万、マジ。まあ、20万あったら、まあ、何ができるかっていう。まあ、正直何もできないんだけどね。おー、何も。まあ、馬の餌代がそもそももう14万ぐらいか。うん。ザガーだと。そうそうそう。まあ、ほぼできないんですけど。でも、全然あり。マジで。もう全然ありだから。これで、あ、5号、ちょっとお前はもうね、念頭疲れただろうから、ちょっとな、休ませたるわんっていう、そういう話。おー、そうそうそう。よし、頼むぞ。頼むぞ、これ。2に1だろ、1。2はね、ちょっとね、最大のライバルだから、2は応援しないで、マジで。おー、後ろ下がってくんないから、2番。後ろ下がってくんないから、2番。おー、コメント読まない。読んでるだろう、だから。おー、頼む。お、ちょっと、よし。応援、マジで。頼むぞ。おー。よしよし。今日はね、1枠1番、ここ。おー。しかも不良ババ。これ合うからね、マジで。おう、山口さんじゃない。だから、そこはちょっと先話した。おう、アーカイブ見て。よし、来るぞ！よっ！よっ！頼むぞ！今日こそ頼むぞ！よし。1番でみんな、1番。1番だぞ、1番。スタートがね、すべて。おう。いや、出遅れろ！出遅れろ！瞬間接着剤出遅れろをつける、ここに。瞬間接着剤出遅れる。絶対出ない。ここ開かない、これは。開かない。よし。開かないぞ、頼むぞ。ここ。前向け、ここ。前向け。よし。前を向け。そう。前を向け。違う、まだ。そう！スタートドーン！よし。いいぞ。いいスタート。いいね、山下。よし、今出遅れた。オッケー。いいよ。そう。いや、みんな、来るな！じゃあ、伊沢先生、ちょっと待って！今日は行かせて、お願い、今日は行かせて、そう、よし、あるぞ、そう、落ち着け、そう、山下くん、ちょっと、引っ張りすぎ、落ち着け、そう、ゆっくり行く、口元、さあ、こっち、山下くん、引っ張りすぎ、かかってるよ、ちょっと、シーッと、ゆっくり、2番クローディーヌ3番手。ゆっくりよ。山下くん、かかってる。頑張れ
ントは変わった。5番ワンダービグル1着、ワンダービグルが1着で、6番ジューンフォルテが2着でしょうか。インコースは1番スマイル55、7番アイケビューティーはその後でした。終わってみれば2番手からの抜け出しの競馬でした。5番ワンダービグルー、山口勲を背にこの蹴り2勝目、佐賀のトータルでは5度目の勝利を挙げています。第2競争1着5番ワンダービグルー、そして体半分差で追い込んだ6番ジューンフォルテが2着、また体半分差1番スマイルゴーゴー逃げての3着、1馬身差7番アイケビューティーがすぐ後ろの4着です。その後は大きく離れて6馬身差、2番クローディーヌが単独5着でした。フレノチーフを6位で、3番アトラクリスは7位です。勝利を手にしたのはワンダービグルーと山口勲でした。日競争の枠入りが終わります。各組に離れました。スタートを切りました。うはなかったようです。1から1スマイルボーボーが見えるようです。そして7番クロードィーヌ、外7番 IKBB3 番手、前に7番クローディーヌ、出足は今一つですが今一つ3番手まで押し上げました。後ろは3番朝霞富士市、6番キーキーで、そして4番クノチーホー7番手、テントクロスマイルになります。1番スマイルゴーゴー、1番ミッドソロ色、2番クローディーヌ3番手、なっ !4 番手、小松料理の推しが肩に入ります。IKB4 番手、ただいま、5号目、3番赤坂ピース、近づくのが4番栗の地方、ただ後方2頭は先頭から9馬身以上の差があります。その先頭1番スマイルゴーゴー1馬身半のリード、そして5番ワンダービル、だーもう勝ったと思ったのにもうやだー、もうなんなんだよこれ、勝ったーもうワンダービグル、外からは6番勝ったと思ったんこれ、外に並ぶようだが先頭は変わった。5番ワンダービグル1着、がっくし、くそ、悔しい、マジで。なんだよ、これ、マジで。おー。もう。だよ、これ。誰だマジ、2323みたいな狂ってやったってマジ当たってんじゃないかマジで、これどういうことやねんこれ、もう23寄ってらっしゃいじゃねえよマジで、これどうなくそー、もう完璧にラビットじゃんこれ、完璧にラビットだったじゃんこれ、なんと、とほほほ、もうとほほほだよ、これ。2番もダメだったけど、なんだよ、これ、マジで。もう完全にラビットじゃん、これ。おー、マジで。ペースメーカー、完全にこれ。外線猛暑で先頭走ってて、そのうちになんか横にすれて、下がってくやつじゃん、これ。マジで。距離が長いんだ。バカだ、マジ。誰だよ、ジャックバ900出さずに、センターの合ってる人、出てこいよ、これ。どうなってんねん、マジで、これ。おー。まあ、また国先生勝ったね、これね。このレースでも、ちなみにね。このレースでも国先生勝ってるから。うん。マジで。こういうことやねみたいな。やったね。おめでとう、むしろ、おめでとうございますやな。
おう、おめでとう。距離長すぎて、お前、誰だじゃあ、お前、900じゃ、お前、1003って言って、出てこいよ、マジで。あ、マジで腹立った。もう、くっそ、下の2着とかだったら、まあ、4万6000って、ちょっとは賞金上がっとくから、まあ、こっち取りに行けよって、マジで。おう、先導車、先導車だよな。お、おらおら、こちら、こちらです、こちらです、みたいな、お前、どうなってんねん、これ。誰、何か、人のせいすんなって、バカ。だって、1003の方がね、っていいって言ったとか、いたんだもんだって。うん。1003の方がいいって言ったやついたんだもんだって。おぉ。マジで。1000、で、何がしょ、賞金いくとお前1万8000の、お前2割お前9社払ってもこれ、1万5000ねえわ、マジで。おぉ、またかませ。誰がかませんだよ。文句、おぉ、そうそう、調教師の文句。いや、文句はないけど、ちょっと、できれば山口、さあ、ジョッキーが良かったなって。おぉ。いや、それは希望な。うん。言うと、ちょっとジョッキーが、おぉ、ちょっと、なんで、逆にして欲しかったなっていう。夢みたいやって。いや、夢じゃねえ。もうほんとこれ現実だからマジで。くそー、もうお前 2B。まぁ、あ、ちょっとしばらく午後も休ませないかんから。うん。2B コンティニュードだよマジで。おー、作戦通りですね。でも完全ラビットじゃんこれ。完全ラビットじゃねえかよこれマジで。負けたらボロ負けたよマジで。おー、完全ラビットとかした。おラビット責任の前で休まず。いや、もうちょっとさすがにもう厳しい。おぉ。ウィン先生、ちょっとワンツーはならず、みたいな。おぉ。くっそ、マジで、ボケ、これ。ちょっと。もう、なんなんだよ、これ。ハーレー・ダビッドソンってどういうことだよね。ラビットっていうのは、まあ、ウサギちゃんよ。ぴょんぴょんぴょんっていくでしょ。で、それを追いかけていく感じで、ペースを作らせるっていう。うん。だペースメーカーだよ。うん。あるだろって、なんかマラソンで先頭走ってた。あれだよ、あれ。うん。あの、感謝祭の、あの、安田大河瀬、安田団長だよ。うん。あれだよ、あれ。うん。くっそ、マジで。もう腹立つわ、これ、ないね。900短くて1003年は長い。だから、いや、だから、ないもんだから、芝千直って、中央競馬じゃねえかっていう。おー、そうそうね。何が、満身やなっても、変更不可能みたいな。そうそうそう。もう言うてもしゃあない。もうこれ、もう終わったから。なあ、もうちょっとしばらく午後は、休ませる。うん。まあ、これと、場面も今日決めて、まあ、配信もそんなに、まあ、ちょっと土曜日、日曜日は、ま、なくなるかもしれんけど、それはもうちょっと、もうみんなで、もう馬券でも買ってくれ。もうサバ競馬の。うん。で、短いのはいいんじゃないか。いや、だから、900を出してた、まあ、センターの方がいいってやついたんだけど、マジで。おぉ、そのなんか意見を取り入れて、やってったんじゃねえのかっていう、マジで。そうそう、てか一枠は絶望的に。まあ、それもあるかもしれんけど、あんだけ楽に逃げたらよかったんじゃねえみたいな、マジで。おぉ。なんなんて800ねえよ、だから。何がリスナーせず、誰だよ、じゃあ言ったやつ、マジ出てこいよ、これ。どうなってんねん、お前、リスナー信用してねえじゃん。だから、そうやってね、要所要所でね、信用してるとこもありますよって、これ。うん、戦線に行ってない。うん、ない、ここ、佐賀には。ただ900か1000、佐賀1004。うん、そうそう。うん。毎年200兆でたから、毎年200も600キロ背負っとるわ、600キロ。うん、もう馬一等分背負っとるわ、みたいな。そうそう。ああ、もう、どうもお金がないもん、どうすんの、これ、マジで。頑張っ、もう、マジどれさよ、これ。何秒さ、0.、お前 0.1 秒差で、お前20万と1万8000、全然違うんだけど、これ、マジで。バカにしてねえし、マジで。バカにして。だから、まあ、願わくばね、これちょっと逆の方が良かったなっていう気持ちではなんで落ち着けって、もう、こんな状態な、お前落ち着いてるわけねえだろ、こんなもん、マジ。ね、早速。まあ、次枠でね、もうちょっと、一旦こう仕切り直しってことで、うん。一旦もうちょっと午後のことはみんなもう忘れてくれ、マジで。しばらくもう休ませるから。おー、そうそう、何か。おかずにするわ、マジで。めちゃめちゃするわっていう。おー、そう、そういうことで。次枠ね、いよいよ。おー、いよいよ、バベ決定ってことでね。おー、ちょっと呼び水作っとくか。うん。まずは、バトルパンタナールと。あ、これ、こっち見るより、まあ、画像見た方がいいか。おう。まずは、バトルパンタナールの方から決めますというので、追加からね。そうそうそう。結構出せよって、もう今、分別言ってるかもしれんわって、もうなんかもう臨月真っ只中みたいな。そうそうそう。まず最初にお見せするのが、お見せするのはね、まず最初に決めるのが、バトルパンタナール。おう、ヘボソーって言えば死ねえよだから。おう、これ場面決めて終わり。おう。まずはバトルパンタナールから行きましょうと。おー、これちょっと先月なんだけど。うん。
まずこっちから決めますと。おう。で、こっち決めた後に、まあ、続きまして、どれやっけ？ちょっと待ってよ。続きまして、これバトルパターンか。おう、リーフィウッドね。おう。リーフィウッドの、2015決めますと。うん。何が変なお前どういうことやったから。そうそうそう。これね。うん。これ決めますと。おう。まあ、写真も、もうもないか、写真も見ていただきながら、この写真で、アンケパーンって流したらいいのかな、これ。ちょっと俺やり方があんまわかんないんだけど。そうそうそう。発表。まあね、これちょっとこの辺、目とかね、目つきとかも見ていただきながら、何がいいかなと。おう。で、ちょっと、あえて、俺も、もう、俺の中でももちろん、4つ決めてるから、これどれか選んでください。なんで、あえて、その、多くは飾りませんと。うん。皆さん、俺が、まあ、アンケートパーンと出して、で、結果ポーンって出すまでに、皆さんが決めていただければいいですと。うん。流星ね、でかいねって、そうそうそう。走るか、これっていう。まあ、それは走らせてみないとわからない、正直。うん。正直走らせてみないと、もう何がどうなるかはわかりませんっていう。形はいいんだよ。おただね、めっちゃちっちゃいから。おめっちゃちっちゃいから。おこれ、体高147センチなんで、ポニーなんで。うん。そうそうそう。なんで、そこら辺は、まあ、場面見にもね、俺の選んだ、場面の中にも、まあ、ある程度、こう、散らばめられてることもあるかな、みたいなね。そうそうそう。おうなんで、ちっちゃい。うん。だからもう、場面はもう、締め切られてますんでね、申し訳ってことで、そうそう、また太鼓伸びてない。で、あんま伸びてないって。うん。だから、足も短い。まあ、てか、足は短い。そもそもね。そもそも足が短いっていう。うん。だまあ、ダート場だからね、ピッチ走法で行ったらいいよ、みたいな、そうそうそう、目が言ってるって。まあ、これ競争ばらしいんじゃないのみたいな。でもね、気象自体はね、素直みたいな感じで言ってたよって。まあ、巻き場的なね、感じかなっていう。うん。言うたらね、そうそう、ちっちゃいもん全然不利じゃねえよ、だから。まあ、芝だとね、飛び大きい方がいいっていうのはあるけども、もう、地方小回りだったから、まあ、ピッチの方がね、むしろ OK みたいな。そうそうそう。俺は締め切られても応募し続けるよっていう。うん。あると思う。それは、でも、来年、その、またね、場面のが、別の馬にね、選ばれる可能性はあるから、全然書いてもらっても OK みたいな。そうそうそう。スマイルしろよって。まあ、前、誰がうまいこと言えたみたいな、これ。そうそうそう。いうことで、このマリーフィウッド決めていきますと。この2頭ね、うん。まあ、前半15分で、先にバトルパンタナールを決めますと。で、後半15分で、リフィットを決めますと。おう。なんか、もしよかったら、スカイプ、繋いでるんで、おう、場面、採用された方は、俺が出しましたみたいな感じで、おう、恥ずかしくなったらね、出てきてくださいっていう、そうそう。スマイルパンパンになったら、そんな採用されるわけねえだろっていう、これ。そうそうそう。なんで、ここはちょっとね、まあ、このまま、その名前を背負ってね。まあ、ちょっと、実際、本登録までいかないと、実際なんか弾かれる可能性もあるんで、なんかくれるのっていう。そう。そうね、何、まあ、なんかこういうとかね、一応、例えば、その馬を勝った時の、なんか一緒に串取りを、まあ、俺がでそもそも行けてないんだけど、まあ、現地まで行ったら、現地、マッキーとか、井上プロとかも現地いるんで、その人と一緒に串取りを、してきてくださいと、いう串取り券とかね。まあ、別に、名前付けてなくても、みんな誰でもできるんだけどね、そうそうそう、とか。うん。あとは、なんだろうな、まあ、現地で聞いてください。はい。俺がもうそもそも現地行ってないんだけどね。そうそうそう。何でもできますっていう。うん。そうそうそう。馬に乗ってもいい。それはね、死ぬと思います。はい。君が。うん。まあ、俺は乗れるけど、俺もジョッキーとしても、まあ、一応、藤田奈子同期レビューなんで、うん。そこはやれるけど、まあ、多分ね、普通の人乗ったら死ぬと思う、マジで。そうそうそう。なんで、この辺は、まあ、よかったら、はい。場面ね。まあ、実際アンケートももう候補は決めてるんで、うん、そうそうそう、スマイル5月アイランドスキー場、いいとこ作ってます。その話はねちょっとまた別件で、もうちょっとね本当に、まあやっぱ南ちゃんってまあ俺のまあ将来の夢かなって思うぐらいな、そうそうそう、マイネルブレスなんかかっこよくないですか？かっこいいですね、はい、まあ昔いたんですけどうちにね、そうそうそう、まあマイネルのままねなんかまたオークションとか、うん。なんかいろんな形で買いたいなと思うんだけども、まあまあよかったらねこの場面が決まるね、その、まあ、歴史的瞬間に立ち会ってくださいということかな。そうそうそう。スマイル渡辺健っていう、うん、渡辺健っていう単語が付けられないけどね。おう、その、商標的なところはね、芸能人の名前とか付けられませんっていうね。おう、いうことで、次枠では、じゃあ、早速ね、いよいよ、まあ、1年間ね、募集、まあ、1年間で半年ぐらいか、募集を続けました。この2頭の場面を決定ということで、はい、お見逃し、その、瞬間を、お見逃しなくっていうことで、次枠は瞬間的に始まりますので、皆さん、いろんな方法を使って見に来てね。それでは、次枠は、この、
CM、CM ねえわ。この枠の後で、ででん、ワン、ワン、尺余り、尺余り、ワン、ワン。